Hello everyone, and welcome back to Yakuza. I'm playing this the same sit-down as I'm doing, but, you know, I decided to continue recording, because why not? I have time. So might as well just make our way there. Oh, what's that? No more, I can't. Aha! Somebody help. Nothing to see here. Oh, do you want to be my new punching bag? I'm the kind of punching bag that punches back. A tough guy, eh? You're dead! How do I switch? Ah, there we go. Catch this! Oh, that's all? I'm sorry, it won't happen again! Thanks, I don't know what I would have done without you. Please, take this. You got a slightly battered toughness light. Do you really? Okay. Yeah. Hold on. Oh, Jesus. Nice. Come here, boy. Oh, Jesus. Man, the combat in this game is great. Doko credit. This is that loan shark's office. I don't know what they're up to. Better go and prepared. Okay, I guess. No telling what's in there. I need to be ready. いらっしゃいませ. Oh, okay, there we go. Charges up your health. A little health boost. Interesting. Let's buy a few healing items. ありがとうございます。いらっしゃいませ. That's how you buy up. Okay. ありがとうございます. Oh, let's have a little chat. Oregonoa, Senkok Shoji de Wakika. ドージマ組の桐生一馬だ。東国クレジットの社長に俺をはめた礼を言いに来た。うちの社長はあんたに会う気はありませんよ。桐生さん、じゃあお前ら半殺しにして会う気にさせてやる。この人数相手にあんた一人でか。 こっちはいい加減爆発しそうになってんだ。You punk ass trash. 道具上げねえか、チンプレー。Don't go credit man. Cool. God damn. Ah!
I'll take the elevator. Oh, I can bring the pipe with me. Okay, I need to play a bit more patiently. Come here, whoop. Oh! Oh my god! That guy is dead. I murdered him. まさかここまでたどり着くかよ。あとはあんただけだ、社長。じっくり話を聞かせてもらう。話？何の話だ。今さらとぼけだって時間の無駄だ。なぜ俺をはめた？あんたの目的は何だ？おい、近づくな。So maybe someone else set me up. わかった。全部話す。だからちょっと待ってくれ。俺はあんたをはめる気なんてなかった。ただ人から頼まれた通りに動いただけだよ。あんたにあの場所で取り立てさせるようにって。そいつを頼んだのは誰だ？その人は、I'm guessing it was him。 クゼの兄貴、まさかあんたが俺を。何の話だねえ、社長さん。キリュウ、お前何やってんだ。あ、殺に実施料に言ったはずだろう。寝ぼけたことやってんじゃねえぞ。ああ、やっぱちょっとなまってんな。現役の頃はガキのしつけなんざ、一発で済んだんだがよ。社長さん、ちょっと外してもらえませんか。この若いのに説教しねえとなんねえもんでね。ごゆっくり。いい機会だ。お前とは一度腹割って話してえと思ってたからよ。おめえと錦山は孤児なんだってな。風間の頭がやってる施設の出なんだろう。確かひまわりとかいう養護施設だ。極道なんてまともに育ったやつの方が少ねえ。孤児だからって恥じる必要はねえぞ。ただな、風間の頭もえげつねえ真似をするよな。どういう意味ですか。拾ってきたガキに育てた恩着せてよ。今じゃ立派にあの人の玉よけになってるじゃねえか。おめえと錦山、頭
頭のためなら命も惜しくねえってよ。こういうの洗脳っていうのか。そろそろ本題に入ってもらえませんか、クゼの兄貴。あんたの話はさっぱり先が見えねえ。キリュウ、お前風間の頭をスパイしろ。何？殻の一粒の話はしたな。それさえ手にすりゃ俺が次の若頭、堂島組の跡目を。だがそのために必要なあの土地のある情報ってやつを檻の中の頭が握ってやがる。ある情報？ああ、お前そいつを頭から探り出せ。うまくやりゃ組での将来を俺が約束してやる。あの人まさかお前に裏切られるとは思ってねえからな。構成員2万5千の登場会、その直系堂島組でのし上がったとなるや大した出世だ。それに例の殺しの真犯人も渡してやる。やっぱりあんたが俺をはめたんだな。さあな。ただこの話を受けりゃおめえは確実に無所行きだ。俺につくか、もう先のねえ風間につくか、好きな方選べ。だが返事は今だ。 Well, don't have much of a choice, to be honest. クセな兄貴。なんだ、あんた賢いつもりで立ち回ってるんだろうが、全然器じゃねえよ。何？俺のこともおやつさんのこともあんた何も分かっちゃいねえ。ガキが、この俺を敵に回すのか。本当にその覚悟があんだろうな。覚悟ならありますよ。それが極道ってもんでしょうか。 Good.He stood his ground. That's my beeper. X71-8348. That's not a number I recognize. Who is it? Don't recognize the number. It's not his number. But that's got to be Nishiki calling. I'll find the phone and call him.Okay, so that pager message has me worried. Better find a payphone. Oh, okay, fair enough. Is there a payphone nearby? Let's see what this phone. Who is calling me?やっぱりお前からの呼び出しだったんだな、錦。お前今どこにいる？風間組の事務所だ。天下一通りの。風間組？なんでお前そんなとこに？今、柏木さんと会って話してる。なんかいい知恵貸してもらおうと思ってよ。なんせ柏木さんは、あの風間のおやすさんの片腕だ。なるほどな。それより、お前の方はどうだったんだ？もう堂島組の事務所からはとっくに出てるんだろう。ああ、だがいろいろあった。いろいろ？そいつは直接会ってから話す。分かった。なら俺は柏木さんと風間組で待ってるからすぐ来てくれ。実はな、お前も柏木さんの話を聞いといた方が良さそうなんだ。オッケー。お前、殻の一粒って聞いたことあるか？クゼの兄貴からさっき聞かされたばかりだ。どうやら柏木さんは何もかもお見通しらしいな。
俺もすぐそっちに向かう。Better head to the Kazama family office. Something came up. I will resume this recording soon. Okay, I'm back. Sorry everyone for disappearing. I had some things to take care of, but we are back now. And there's a 100k yen machine. It's a dream machine. And to make your dreams come true, maybe. Ah, sure.Karakappa. Are my inputs? Oh, 1 second. I will fix my inputs, because that's not right. Okay. We are back. Million yen? Why million? Well, I'll pass. I fixed my inputs, so now we should be fine. Okay, where are we going? What's this?Arcade with popular games. Okay, cool. But we're gonna go here. Oh my god, there's a whole list. Awesome. Anyways, we're gonna go that way. Yeah. So, sorry. Again, sorry for disappearing. I just got caught up with something. Whoa.Hold on, I have something. Come here, boy. Get up. Oh, Jesus. Jesus. God, I love this game. I'm sure you are sorry, loser. Okay, cool. The Kazama family office. Nishiki should be inside.There's a watermelon in there. Interesting combination of food. Is he eating again? No, not this time. Yo, Kiryu. Hayo kata na. Suimasen, Kashiwaki. Otema kake saseru yona mane shichimatte.あの。どうもみなさん。はい。よく無事だったな。お前が本家から呼び出されたってとこまでは錦山から聞いてる。スマカシは、カシワギ、ドイツのファミリーメンバー。そっから先、何があったか大方予想がつく。クゼのおじきあたりが風間を裏切れとでも言ってきたんじゃねえか。ええ、そうです。どういうことなんです。空の一壺で桐生が死なせたって死体は銃で殺されていた。もちろんこいつがそんなことするわけがねえ。つまり誰かにはめられたんだ。たはそれもっと早く言ってくださいよ。俺はもう本当に兄弟が人殺しになっちまったのかと。錦、面倒なことになったな桐生。とにかく久世と何があったか全部話せ。 Oh, I'm sure 桐生 has a good memory. なるほど。つまり若頭補佐の三人衆が頭の座を争っているってわけだ。風間の親父がいないのをいいことにな。冗談じゃねえ。おやさん以外に堂島の頭が務まるかよ。落ち着け錦山。それより久世の話に出た空の一壺だ。お前らが知ってるのはほんの触りだけだな。ええ、柏木さんは詳しくご存知なんすか。ああ、まず今カムロ町のある一帯に大規模な再開発計画があってな。
堂島組の例の若頭補佐3人が食い争うように地上げをしてる。それなら聞いてます。Fascinating. Okay. 権利者バラバラの土地に根こそぎ買い漁ってるって。そいつをまとめ上げてでかく転売する腹でしょう。そうだ。That's a horrible plan. どうやっても手に入れられねえ。たった一坪ばかりの更地があるんだよ。それが空の一坪。ああ。そいつは最近になって一帯の地上げが8割方終わろうって時に見つかった土地でな。厄介なもんで再開発用地のど真ん中にある。そこが手に入らん限りいくら周りの土地まとめても売り物にならねえ。そんなからくりがあったのか。ところでその一つをまだ誰も手に入れてないんですか。所有者が行方不明らしい。もし今出てくりゃ10億って値になってんだがな。10億たった一坪の土地が。なあ、空の一坪が欠けりゃ再開発自体がひっくり返る。だが堂島組は周り一帯の地上げにもう100億以上突っ込んだ。 God damn。 一坪10億だろうが今更引けやしねえ。クゼはその土地を手に入れるのに必要なある情報を風間のおやすさんが握ってると言っていました。風間のおやすさんの持ってる情報って何です？いや、わからねえ。俺も初耳だ。でも、やっぱり姿消している土地の所有者に関係することでしょうね。何にしてもクゼはその情報をおやすさんから探らせるために桐生をはめたってわけか。ああ、そのために人一人殺してまでな。おめえら今の状況わかるか。桐生は当然として追い詰められてんのは風間の親父も同じだ。桐生が仇殺したってことで封建人の親父もけじめを迫られる。その上クゼが空の一坪手にして若頭になってみろ。 I like you, Kashiwagi. やつは親父を必ず組から追い出す。組から追い出す。まさか堂島組の波紋もあり得ると。ああ、親父も無所にいる以上今は何も手が打てねえ。あのおやすさんが波紋。波紋された極道の末路は言わなくてもわかるな。一度上までのし上がった後で底辺の屈辱に耐えられる人間は少ねえ。自殺したホームレスに元極道って肩書きがついてるのは珍しい話じゃない。おお、でも桐生は実際殺しはやってないんです。こいつの疑いさえ晴らしゃ親さんも波紋にはならねえはずでしょう。疑いを晴らすには真犯人を抑える必要がある。そうだ。Yeah, but where do you start with that? クゼが真犯人を握ってる以上手は出せん。相手は堂島組の幹部だ。この世界で上に噛みつくことは何があっても許されねえ。でもこのままじゃ桐生は無所にぶち込まれるんですよ。俺らがクゼに手を出せば風間の親父は余計立場が悪くなる。その時点で波紋は確実になる。どうすりゃいいんですか俺たちは。柏木さん、ん、とりあえず俺の濡れ衣も空の一坪も後回した。今とにかく俺はおやすさんを守るために動きます。何かいい手があるのか。ええ、俺の不始末は俺一人でけじめつけます。おやすさんに責任がいかないようにするにはもうこの手しか残ってねえ。はは、Very noble of you, Kiryu。 一人でけじめつけるって何する気だ、Kiryu。 俺は今日限り堂島組を抜ける。サガズキ返して極道から足を洗う。キリュウ、
お前。今回の一件、とにかく俺一人の責任としてケリをつけるんだ。その後クゼを捕まえて真犯人の居場所を吐かせ。何言ってんだ。杯もらって3年そこらのヤクザが5体満足で足洗えるわけねえだろ。最悪殺されんぞ。認めたかねえけど、今の堂島組仕切ってんのはクゼだ。それを袖にしたお前が組み抜けるっつって、あいつが生かしとくと思うか。杯返す先はクゼじゃねえ、堂島組長だ。それにまだ殺されると決まったわけじゃねえ。車回してくれ、錦。これから組の事務所に行く。ふざけんなって。お前やけになってるだけじゃねえか。うるせえ。他に手はねえんだ。このまま指くわえて見てるわけにはいかねえ。やめろ桐生。錦山の言ってることは正しい。正しいかどうかなんてどうでもいい。所詮俺は風間のおやっさんについていくために極道になっただけの半端もんです。ホールの不始末でおやっさんに迷惑かけるくらいなら、ホールにも覚悟があります。おめえ舐めたこと言ってんじゃねえぞ。あ、俺の言うことが聞けねえのか。ああ、キリュウ。ええ、たとえ風間のおやっさんが止めたとしても、ほら、man, that's to them. Yuru してください。柏木さん。錦。車頼む。He's doing this for the best of everyone. It's in everyone's best interest.長い間お世話になりました。So that scar looks really cool on him. Nishiki should be waiting with the car. I need to get to Showa Street.That way.今日は飲んで帰りませんか。兄弟、お前が組を抜けると言ったってクゼの野郎がそれを許すとは限らねえ。何が起きてもおかしくない。覚悟を決めておくんだ。I am. Let's go. Come on. 大丈夫だ、行こう。わかった、乗れよ。Oh boy, I wonder how this is gonna go. Why not? Why can't we? Because I'm a son.俺らが自分で決める。今まで育ててもらった恩とは別の話だ。今さら善人ぶんなよ。あんたもヤクザなんだろ。だったら俺らがヤクザになるのを止める資格なんてねえじゃねえか。キリュウ、俺たちはずっとあんたの背中を見て育ったんだ。いい車乗って、肩で風切って、周りの人間に頭下げられて、そういう人間になりてえって。俺たちがそう思っちゃいけねえのかよ。
Man, Kiryu's VA has some range. Wow. God damn. That is some range. いつだったか、おやすさんに殴られていた時のことを思い出してた。俺たちがこの道に入る前の晩だったよな、確か。てっきりお前も同じことを思い出してるもんだと思ってたよ。やっぱり、おめえにはかなわねえな、兄弟。That's a very nice scene. Obviously, a shitty thing for him to be killing his children. Well, not biological children, but still orphan children. Minareta has no jimishunga. Kyo wa yake ni bukimi ni mieru na.お疲れ様っす。親父は堂島組長は事務所にいるか。ええ、いらしてます。ここで降りんのは俺一人だ。え、組長に伝えてくれ。桐生一馬が杯を返しに来たってな。桐生さん、え、本気っすか。ああ、すまなかったな、錦。お前はもう行ってくれ。本当にやるんだな、キリュウ。組長に話をつけ。 He doesn't have much of a choice. 死ぬと決まったわけじゃねえ。せいぜい器用にやってみるさ。お前にそんな真似ができるのかよ。バカ野郎が。またな、兄弟。Makes you really wonder how this is gonna go down. Kumi を抜けてってことでいいんだな、君。はい、組長に破門のお願いに上がりました。お取り次ぎ願います、クゼの兄貴。ああ、残念だったな。土曜の8時じゃダメだ。親父のお気に入りのテレビの時間なんでな。話だったら代わりに俺が聞いてやるよ。縁故も詰めてねえじゃねえか。手ぶらで組抜けの挨拶とはな。てめえ極道舐めてんのか。ああ、あんたと話に来たわけじゃねえ。組長はどこにいるんだ。今現場で組仕切ってんのはこの俺だ。口の聞き方には気をつけろよ。あ、縁故は詰めねえわ。金も持ってこねえ。挨拶だけで組抜けさせてくださいってか。お、学生気分で敷居またげろと、極道の世界甘くねえぞ、こら。I have a few thousand yen.
few hundred thousand yen. Should be able to pay. Yo. Kangai naose. Ki. Ima nara zenbu mizu nagashite iru. Kazama no kashira kara. Kara no hitotsubu no joufo o kiki dase. もうそれしかお前に生きる道はねえんだからよ。組長に会わせてもらえませんか。ほら、破門してもらいに来たんす。答えはノーってことか。そうかい。じゃあ森は、てめえは使い物にならねえってことだな。God damn it. Come on, Kiryu. Throw some hands back. この蕎麦についてのし上がるチャンスがあった。そいつを蹴らなきゃ死なずに済んだのによ。あ、ヨネだ。はい。消し方考えろ。地味ですけど、山の中で生き埋めが一番かと。薬品でドロドロにして流すってのもありですが。ああ、死体は残せよ。後々こいつの死体が見つかった方がいいんだ。堂島組は身内のしつけには厳しいって方が本家での評判も上がるってもんよ。ほら。あは。That is no way they're even getting close to killing me. あんた。寝ぼけてんのか。もう親父なんて関係ねえよ。てめえは組抜けたんだろうが。ああ、確かにそうだ。その言葉待ってたぜ。何？おお、ナイス。てめえ。てめえ、兄貴分に向かって何しやがる。兄貴分だと。俺はもうこの組の人間じゃねえ。あんたさっきそう言ったはずだ。かかってくんのはあんたらの勝手だが、こっちも遠慮なく手出させてもらう。But I'm not gonna pull any punches. 付けの兄貴。こいつは俺がやらせてもらいます。OK。任せる。好きにしろよ。待て。あんたにはまだ話がある。俺にはねえ。どうせお前はここで死ぬんだ。Oh, I don't think so. もし生きて俺んとこまで来られたら、話ぐらい聞いてやる。なら。首洗って待ってろ。I love how cocky Kiryu is. Am I gonna have to fight them, or is this gonna be a cutscene? 覚悟はいいな。いつでもいいぜ。